GoPro ってなんであんな毎年毎年出るんだね。iPhone とちょっと対抗しとるよね。でも頻繁に出しすぎっすよ。うわ重っ。あ、フロントパニア初めて乗ってすごっ。どうぞどうぞ乗ってみてください。わあ、すごいな。そう、走ると意外と軽いですよね。あんま重さ気にならなかったです、うん、全然気にならない、うん、坂とかでも坂道があるんですね。坂道怖そう。すごい溶けちゃう。なんかごめん。ごめん。何が前に重たいの。そう、ロードバイクだから積める人に積んでもらって。協力せんや。協力、助け合いですからね。これあったな。いやクランパスめっちゃ、あ、それあるっすよ。フックタイプの。おにぎり入れたんすか今日。これ家の鍵が入ってます。そこにカメラ入れて。これいいっすね。ここ普段使いでも使えるからすごい便利、うん、鍵いつもここに入れるんで。どうもどうも。シングルスピードっすけど、これがサーリーですね。これがサーリー、うん、やばいっすね。流行らせようよ、チャリキャン。チャリキャン普及させましょう、広島で。クランパスはリアパニアにフロント24パックラック。え、今こちらに映ってる人のギアがここに載ってます。で、クランパスは武田さん自転車。かっこいいですね。かっこいいよ。うん。いいな。やっぱオルトリーブ最強っすね。めちゃくちゃ入るな。めちゃくちゃ入る。いや、オルトリーブかな。こっちより入るんですよ。こっちよりは全然入りますよ。こっちはまだ少ないですからね。こう素材が分厚いんで結構硬いです。俺にはかなりでかい。えぐっ。出来上がりっすか。おお、すごい。フェザー CX。フロントバックいいっすね、これ。これあのあれか、あれあれじゃん。ね、これなんすか。ん、なんだっけ。サイバトロンだ。サイバトロン。サイバトロン。リュックについてる。そう、リュックに。ああ。キャンプ用でリュックにつけるやつが合うじゃんこれ。なるほど。リュックにプラスエックつけるやつですね。めちゃくちゃいい感じつくっすね。そうなんです。なんかチャリのそのフロントバック探しようったら、こういう全く同じ形の安物がなんかあって、はい、だったら俺持ってるやつつくんじゃないってなって、つけたら結構ジャスト。え、これいいっすね。これいいっす。しかもポケット多いし。いや、最高。あ、すごいいい感じについてる。リアラック、リアパニアスタイル2人。
フロントパニア1人、ロードバイクが1人です。もうね、19時までゴロゴロ言うよ。ゴロゴロ言うだけでしょ。ゴロゴロ言わせて。結構来るんすか。降水確率 40%。 雨。シャワーライド確率。シャワーライド確率。シャワー率高し。やばい、早瀬には行こう。行きましょう。逃げよう。運賃は船内でお支払いください。大人100円、バイク10円。10円110円ですね。安っ。これってなんかタイヤってこの重量に合わせて気圧で調整したりするんですか。そうですね、結構空気圧は高めに入れたりしますね。あ、そう。少なすぎるとペチャってなるんで、ちょっと多めに入れます。じゃあ向島すぐりだな。次、因島ですか。行きますか。大島カメラマンですね。確かに帽子の被り方からカメラマン。タオルの巻き方といいな。現場の人だ。はい、よいしょ。新居にフロントパニアと乗り比べてみてどんな感じですか。ちょっと、はい、進まない。安定感がすごい。そうだったらね、すごい楽だし、安定感すごい。確かにコンドって楽じゃん。タイヤが太いのも安定感が。川崎いかに。うん。ジャリサックでまず死ぬかと思った。ロードからしたらもう怖いっすよね、あんな。怖かった。よし。頑張れ。頑張れ。よし。なんかめっちゃ荷物ですね。今何回です。やっぱり若い人でいいかも。変わらんだ。クランパスの方がいいかもしれない。そんな死ぬなら。よっしゃ。はい。どうぞ。すぐですよね。満足です。動画撮りたい。どうぞ。遅い。めっちゃゆっくり。
うわすごい。あ、ここじゃないですか。ここじゃ。これだ。これ右ですね。うわ、すごっ。着いたー。おお、ここがやばいやばい、これやばい。お、今日グラベルロード。ここめっちゃいい。喫煙所がある。すごい。めっちゃ綺麗。こんなんで。乾杯。そうっすね、うん、たおお、来た。いいね、なんか焚き付けこれめっちゃ楽しいです。料理名はね、はい、豚肉でシソとチーズを巻いて焼いたん。焼いたん。香ってなあ。あ、ね、いい匂い。夏よね。夏、星空撮れたら最高なんだが、真っ黒。一眼じゃないと無理ですね。
当たる。これ真ん中、前輪は広島、後輪は愛媛みたいな。ですね。ゴミが。ゴミが映る。ゴミが映えるゴミ。今日は無事に尾道帰りました。なんか雨止めましたね。シャワーライド楽しみにしてたんですけど、結局シャワー浴びてないですよね。あんまりシャワー浴びに行ったもん、ね、浴びに行ったのに、ね、髪を守ってきたもん、ね、まあ結果的に晴れて良かったですね。初日もカンカン照りじゃなくて、ただ40キロきつかったっすね。50キロ50キロぐらいあったんです、ね、体感的には100キロぐらいあったら、もう70キロぐらい。帰りフェリーがあってめちゃくちゃ天国でしたね。いや全然もう辛かったんで正直に行きがってる走って帰りフェリーモチベーション定期的に上げていかんと厳しい。あと一人じゃん、一人じゃだいぶストイックな人だ。、うん、やっぱりクロス、シクロクロスのフェザーシンプスの自転車とロードバイクのスピードがやっぱ速い。グランパスのシングルスピード自分と武田さんマジで結構きつかったですからね。気を取らんぐらいのスピード出してる。一番速いからね。脚力で補ったんだ。結局乗る人によるっていう。自分はまだエンジン次第。自転車の搭載してるエンジン次第。で、いつまでも動ける。そうですね。キャンプ身近でも良かったですね。今日また景色が良かった。景色はいいね。もう一回行きたい。星空めっちゃ綺麗ですね。星空も綺麗、夕日も綺麗。星空の写真にちょっとまた天の川ね。天の川見えたんですよ。星空見てない人多いね。あ、一人見てない。早々にリタイアした人が。クソ眠かったマジで。出た後に作ったアクアパッドめっちゃ美味しかったです。あれはめちゃくちゃうまかったな。あれちょっと料理番担当ですね。量に任せる。料理とコーヒー担当。整備した。全部。お前。大体。トラブルシューティングは任せる。もうちょっと短い距離でちゃってやりたい。そうですね。長すぎると心に余裕がなくなる。余裕がなくなる。早く寝てしまう。長くても20ぐらい、20くらいぐらいだよね。時期差というか。20キロぐらいが。いや、そのぐらいでいいですか。しましょう。あざっす。ありがとうございました。あざっす。ありがとうございます。